2人は暗殺者そして2人は愛に落ちた静まりなさいずっと憧れだったんです愛すということは殺すということ父上俺はお前の父ではないあなたの手は俺が掴む愚か者がお前たち畜生堂に落ちたかやっぱりこの手は血で染まっているどこまで行けば許されるのか貴様シレンとラギ